鉄道調査員クロフォードチャンネル、ありがとう殺傷戦パート52、徹底対談殺傷戦。北海道札幌市桑園から新十津川までを結ぶ 76.5 キロの JR 殺傷戦、愛称学園都市線。札幌近郊は通勤通学路線として栄え、沿線の発展にも貢献したのだが、北海道医療大学から新十津川間は過疎のため利用客が激減、2020年5月での廃止が決まってしまった。スペシャルゲストの方にお越しいただいております。本日のスペシャルゲストはこの方です。はい、皆さんこんにちは、鉄道調査員クロフォードです。はい、というわけでですね、本日も、事前に打ち合わせをして、鉄道調査員クロフォードさんと一緒に共演をさせていただいております。本当にありがとうございます。こちらこそありがとうございます。それではですね、今回は、クロフォードさんと、はい、ライト EX の坂と一緒にですね、殺傷戦についてのトークをしていくということです。はい、じゃあ話の内容は、クロフォードさんに、お任せします。はい、そうですね、今私たちが来ている、JR 殺傷戦、札幌の皆さんには学園都市線といった方が伝わりやすいかと思いますけれども、この新十津川駅は、今1日1往復の列車しか来ないことで有名になり、そして来年2020年5月で廃止になってしまうわけですけれども、そうですね、こう殺傷戦、そうですね、なくなってしまうことへの何かこう思いだとかこうあれば。自分はちょっと殺傷戦っていうのはあんまり馴染みなくて、はい、駅とかもそんな全然行ったこともなくて、その電車も一応さっき の, キア40の401しかもう見たことなくて、はい、全然馴染みのない予選だったんですけど、その、まあ、1日3、まあ、昔は3往復だったということで、あ、それしかないんだなと思ってびっくりしてましたね。で、次のダイヤ改正の時には1日1往復しかなくなってしまったということで、そんなに卑怯な路線なのかなと思って、今回初めて新十津川のこの駅に訪れてみたら全然卑怯感ないなと思って、ちょっと廃止はちょっと痛いなってちょっと僕は思います。なるほど。ライドディレクターの坂さんはどうですか？自分もあんまり札幌線とかって乗ったことがなくて、一回も乗ったことがないんですけど、この間その我が町の入場券で一回来たんですけど、その時あんまり午後人いなかったんで、ああそれで廃止になっちゃうのかなってちょっと思っていたら、結構先ほどいっぱい人が乗ってるの見たんで、ああまだまだやっぱり愛されている路線なんだなっていうのはよくわかりました。はい、そうですね、こう昔は農産物とかたくさん運んでたりですとか、こう車がそんなになかったり道路が整備されていなかった頃は重要な路線だったそうなんですけれども、やっぱりこう自動車が広まり沿線の人口が減ってしまって、ね、農産物をトラックで運ぶようになって、だんだん使う人が減っていってしまったと。今月形高校に通ったりする生徒さんの足にはなってたんですけれども、やっぱり経営が厳しいということで、バス転換にせざるを得ないという状況になってしまったということですね。ですね、まあ、私としてはこう廃止はやっぱりまあ残念だし、なんとか有効に活用する方法はなかったのかなって思ってしまうところですけれども、これだけまあ人の集まる場所になったので、もし願い叶うのでしたら、こう廃止後もなんとかこう新十津川駅、また人の集まる場所っていうか、こうね、こう交流できるような場所として残ればいいなっていうふうに思いますね。もしできるんでしたら本当にお掃除とかもお手伝いしたいですし、こう残すことができたらなってやっぱ思いますね。はい、いよいよ来、もう半年後にはなくなるっていうことなんですけども、はい、もしその札幌線ラストワン乗るとしたら、最後その乗った時に 何かしたいこととか何かありますか？乗ったらしたいことですか？なんか感謝の気持ちを目いっぱい伝えるとかでも、なんかいろんな
まあそうですね、こうおそらくたくさんの方と出会うことになるでしょうし、こう沿線の方も手を振って送ってくれたりとかすると思うんで、こう、まあ、周りの方に迷惑にならないようにしながらも、こうしっかりこちらも手を振り返したりだとか、挨拶してくれた人、見送ってくれた人にもしっかり挨拶してこう、ね、感謝にまた感謝で応えたいなと思っております。クロフォードさんは、殺傷戦のラストラン、近くなったら乗る予定ではいますか？そうですね、あの本州から友人も来ると言っておりますので、乗りに行きたいと思っております。じゃあ、タカさんは？まあ同じようにそのやっぱり感謝には感謝で返すっていうのも、まあ、もちろん、あとはまあ自分でその写真とかやっぱり撮って、殺傷戦というものがあった、殺傷戦のその新十津川からですと石狩り、そうですね、まあ、そこら辺ぐらいまであったっていうことをちゃんと記録に残して、いろんな人に伝えたいなと思ってます。ちなみに、坂さんは一緒に乗る、私と一緒に乗る予定ではいますよね？まあ乗る予定です。はい、乗る予定でいます。はい、じゃあ最後、坂から、話の内容を出してください、ね、俺もおおいや、今クロフォードさんも一つ出したし、うん、私も一つ出したんで、最後一つなんか。そうだね、無茶ぶりだな俺が喋りすぎたぐらいだからそうですね、実は今ちょっとぶつけ本番でやってるんですよねやばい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 、思いつかないぞ。じゃあ坂の代わりに、じゃあ僕また一つ出しますか？お願い、ダメだ、はいはい、ずっとごめん。じゃあこの殺傷戦廃止になるということで、廃止になる前にもっとこうしたらよかったんじゃないかっていうなんか提案みたいなのなんかありますか？はい、そうですね、廃止になる前に、まあ一つはこう駅の前で今いろんなイベントをやったりとか、お店を開いたりっていうことがここ 1,2 年で大きく行われてきたわけですけれども、これがそれこそ、利用客の減り始めていた昭和の終わり、国鉄末期頃から行われていれば、もっと全国からお客さんを呼び込むことができたのではないかと。これは月形の駅員さんもおっしゃってたそうで、こう廃止が決まってからではなく、もっと以前から来てくれていればという考えはあったそうです。殺傷戦のあたり利用需要も結構上げて、まあ、いろんな人がやっぱ言ってるんですけど、滝川までつなぐってなって、やっぱりその殺傷戦が活性化された。 あとはまあその駅前でいろいろとやってるってやつもやっぱりそのやっぱ最初から、ただやっぱりその何でしょうね、いろんなところ、そのやっぱり廃止になるって決まってからやるっていうのはやっぱり遅いと思うんですよね、自分も。なのでやっぱりいろんなそのまだまだその赤字の駅とかやっぱりあると思うんですけど、そのあたりでもこんな感じで最初からその活気づいた感じでやっていただくのがやっぱり一番かなと思う。廃止になるって決まる前に訪れるのがやっぱりいいと思うので、そうですね、皆さん訪れていただければ、いろんなところに廃止になるとかならないとか関係なしに訪れていただければと思います。そうだ、お願い、僕も提案したいことを二人さんがすごい言ってくれましたね、自分も先ほどクロフォードさんが言ってくれたことと同じ、大体同じなんですけども、うん、その今回この殺傷戦にと、この後三水明光がやってくるわけなんですけども、うん、そういった団体列車をね、いっぱい走らせてほしかったなっていうのはちょっと僕も思いましたね。さっき言ってたその滝川駅もつなげるっていうのも自分も同じで、そしたらもっと滝川から今、滝川からここの新十津川駅まで来るまでにはちょっとバスに乗らなくちゃいけなくて、うん、なのでそのバスに乗るのが多分いろいろと面倒くさいと思うので、滝川駅までつなげたらそのバスに乗らずに済むので、その滝川までつなげてくれたらなっていうのは思いましたね。じゃあ大体話を終わったから終わっちゃったんですね。というわけで、殺傷戦は新十津川から北海道医療大学まで、やめ、さっき俺石狩東別って言っちゃった。まあでも東別町内までつながっていたっていうのは間違いないですから、まあ、うん、大丈夫です。来年の5月に配信になるので皆さんも一度訪れてね、まあちょっと朝は早いですけども、はい、一度乗ってみてね、新十津川はね、今こうやって駅地みたいなね、お店もやってるのでね、ぜひ皆さんも一度来てみてはいかがでしょうか。は
はい、うん、じゃああとは大丈夫かな、みんな、うん、大丈夫ですか。まあ大丈夫そうですね。いいか、うん、最後なんか言い残したこととかなんかあれば。言い残したいこととか言いたかった。なんかまあ皆さんぜひ乗りに来てください、はい、そうですね。こうさっきも駅一のようなものが行われているって話もありましたし、あの寺子屋でしたっけね、あの少しお茶を飲んでいってゆっくりして行ってくださいねっていうような、こう街の人が作ってくれたお店ありますしね。まあ、あの近くにファミリーマートってあのコンビニもありますんで、こうそれこそなんかお弁当かジュースかなんか買ってね、ここでちょっと休んでいくっていうのも面白いんじゃないかと思いますしね。うん、こうであと観光案内、あの地元の方してくれますんで、ここに来たらちょっと新十津川とその周りどんな風になってるのか知りたいなとか、どんなところが楽しいのか情報を集めに来る場所にもなりますので、パンフレットなんかもあるんでね、見に来ていただけたら幸いかと思いますね。じゃあというわけで、以上で、動画の方は終わります。ここまでは、私、ライラック神7 8 5線あるいはライト EX のタックまたは MT と、ライト EX 坂と、はい、鉄道調査員クロフォードチャンネルのクロフォードがしました、お送りしました。はい、ご視聴ありがとうございました。各チャンネルの各チャンネルのチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。感想もお待ちしております。はい、高評価もお願いします。はい、というわけで動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。はい、というわけでライト EX 鉄道チャンネルの坂さん、タックさんと一緒に札沼線について徹底対談したコラボでした。皆さん聞いていただいていかがでしたか。ちょっとですね、音声がうまく取れなくて、こうボリュームを上げても聞きづらい部分があったかもしれません。字幕である程度補足はつけておりますが、聞き取りにくかった方はすいません。ライト EX チャンネルの方にもですね、坂さん、タックさんの方で撮影してくれた同じシーンの動画ありますので、そちらも見ていただければ幸いでございます。エンディングはこの11月17日に来ていた臨時列車三四水明号の写真を紹介しています。そしてこちらが通常の1日1往復しか来ない一般型の機械40が新十津川駅に停車していた時の画像ですね。2年前にインターバンさんのところで十和子さんと一緒にコラボ配信させていただいて、またこういったコラボ配信やりたいなって思ってたんですけれども、インターバンさんの方にはこう予算面などで参加難しくてですね、どうしようかなと思ってたところにですね、こうライト EX チャンネルの坂さん、タックさんからお声かかりまして、あ、じゃあぜひ行きたいと、一緒にお話ししたいと。札沼線なくなるの寂しくて、一人で撮ってんのもなんか辛くなってきちゃうから、ぜひこういろいろとお話ししながらやりたいと思ってたんで、やっぱりね、呼んでいただけて本当嬉しかったです。まあ寒かったしね、こうかなりグダグダにはなっちゃったんですけれどもね、私もうまくやれなくて、こうお聞きづらい部分もあったかもしれないですけどね、ここまで見ていただいて幸いでございます。よかったらコメント欄に感想、札沼線の思い出、札沼線への思いなんかね、書いてくれると嬉しいですし、俺も私もクロフォードチャンネルで一緒におしゃべりしたいっていう方がいたらね、ぜひご連絡いただければ、こう都合を合わせてね、一緒に駅とか列車とか見れる方いたらいいなと思っております。ここまで見ていただきありがとうございました。鉄道調査員クロフォードとライト EX チャンネルの坂さん、タクさんが新十津川駅よりお送りしました。またお会いしましょう。